ねえねえ、舞のことどう思ってる？愛してるよ。ありがとう。舞は好きだよ。好き？うん。足りないね。もっとこう湧き上がるこの愛を伝えてほしいよね。ああ、好きだ。違うな。もっとこうワーディングがさ、うん、もっと愛を伝えるワードを使ってほしい。ああ、大好きだよ。ちょっと惜しいな。ああ、なるほど。もっと直接言ってほしいよね、この愛してるって気持ちを。例えば愛してるとかさ、愛してるっていう感じの言葉でさ、愛してるって言ってほしいよね。わかるかな。やってみようか。やってみようか。はいよ、いいよ。何をやっとんねん。愛してるって言うだけやんか。愛してるよ。いいよ。え、今飲んだ？いや、まだ出てきてないね、この胃が。今傾…もうちょっと傾いてきて。ダメ、それは飲んじゃ。なんで？え、口はついた？うん、普通に硬いし。何？それさ、前の水筒。もう知ってるよ。え、だから前の新しい水筒だろ、うん、それ、うん、だから使わないで。お水飲みたいんだったら自分のコップに入れて飲んでよ。前の専用水筒だっけこれ、うん、一緒に使おうよ。なんで？飲みたいよ。え、水飲めばいいじゃん自分で。いいの水入ってるよ。それダメだよ、使わないで。その子を話したまえ。私と戦うつもりだ。飲ませたまえ、いい子だから。え、待って、飲んじゃおう。ダメだよ。ダメだ。いいかね。ダメだ。ダメなの？飲んでいいよ。大差傷つけ、飲んでいいの？おう。マリ、何？まだ入ってんの？うん、貴様、貴様、いつまで入ってるんだ。貴様諦めろ、完全に包囲されているぞ。20分でも十分長すぎなんだよ。貴様、うん、早く出てくるんだよ。なんで寂しいの？みんなが寂しがっているぞ。みんなって誰だよ。ジャックバウアーだ。俺のことだ。力丸が寂しいの？そういうことだ。出てほしい？あら、もうあんたも覗いてたら最初から言ってよ。あんたもカメラをこんな仕掛けちゃって、まあ本当にもう抜け目ない女ね、本当にね。もう恥ずかしいとこ取られちゃったじゃないのよ、本当にもうね。いいからとっとと出てきなさいよ。あんた服着てるじゃないの、いい加減にしなさいよ、あんた。くだらないことやってるなら早く出てきなさいよ。まーちゃん、まーちゃん、まーちゃん、待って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 、
しまうんですね。嘘だ、立たないよ。これからお見せするのは東洋の神秘、よろしいかな。どうぞ。目をかっぽじってよく見ておくんだよ。はい、いいかい。はい、これからお見せするのは東洋の神秘。え、待って待って、それ塩どかしたら立たないの。立つわけないでしょ。すごいだろ。え、すごい。分かった分かった。え？一度しかできないからよく見ておけよ。帰ったぞ。おかえり。じゃあ。僕は隣国の王子。え？ちょいと馬車を走らせて隣町までポカポカポテトを買いに行っておったわ。寒いの？クーラーつける？いや、私は寒くないんだが。うん。風の噂で、うん、うちのプリンセスがプリンセスデーだって聞いたものでね。こいつが必要になるかと思ってちょいと馬車を走らせてきよったわ。なんでわかったの？それはもちろん君のことは何でもお見通しだからね。常に君のことは見張っている。怖っ。君の体調は365日24時間全て監視している。手に取るように分かるぞ。いや、ありがとうストーカーさん。ストーカーというのは侵害だが、ありがとう。そしてもう一つ。何？今日は君のために料理をしたい気分になった。紳士じゃん。もちろんだ。いや、紳士ではない、王子だ。隣国の王子だ。間違えないでいただきたい。じゃあ隣国の王子さん、ハンバーグが食べたいな。ハンバーグ？うん。あ、いいだろう、よかろう。ハンバーグでも何でも、ハンバーガーでも作ってやろう。任せたまえ。すべて焼き払ってやろう。
任せなさい。見せてあげよう、ヤクトの雷を。